古河市のゴミ出し環境についてご紹介します。古河市は総人口約14万人であり、古河市内にあるゴミ集積所の数は約3050箇所になります。地域ごとの集積所の数では古河地区が一番多く約1750箇所、相和地区が約900箇所、三和地区が約400箇所となっております。古河地区は古河クリーンセンターで処理をし、相和、三和地区は坂東市にある佐島クリーンセンター寺久で処理を行っています。このように異なる地域にあるゴミ処理施設を利用しているため、分別方法も地区ごとに違いが出ています。ご覧いただいているグラフは古河市全域の平成27年度から令和2年度までのゴミ総排出量と1人1日あたりのゴミ排出量を表したものです。平成27年度からゴミ総排出量は減少傾向にあり、1人1日あたりの排出量は茨城県の平均と比べると古河市は少なくなっています。しかし依然として全国平均と比べると古河市の排出量は多く、各家庭においてさらなる排出量の削減が求められます。こちら左の写真が古河クリーンセンターのゴミ搬入扉です。ゴミ搬入扉から収集されたゴミを搬出し、ゴミピットに貯めます。ゴミピットに貯められたゴミはクレーンで持ち上げられ焼却炉へ運ばれます。ゴミの 分別はですね、現状のままで大丈夫なのかなっていうふうにちょっと心配な部分があるんで、ちょっとそこら辺を教えていただきたいなっていうふうに思うんですけど。で、令和4年4月1日よりですね、プラスチック資源循環促進法というのが施行になりまして、今後は廃プラスチックの処分が焼却することからリサイクルの方へということで舵取りが変わってきております。ペットボトルの捨て方が今ですとラベルを剥がしてキャップを取ってっていうところまでなんですけど、今後潰して出してくださいっていう形でカレンダーに記載されるようなんですから、いつ頃から古河地区の方はその形を実施するのかなと気になりまして、分別一覧表ですかね、こういった表もあるんですけれども、あとホームページ等でまだ周知はしていませんので、こういったものってなかなか印刷するのにちょっとこうお時間とか取ってしまうので、まずはホームページの方ですね。それ処理能力っていうのはどのようになんですか。処理能力いっぱいになっちゃったから使えないよってなったらね、またあれなんですけど、処理能力に関しては当然計算して佐島環境管理事務局の方で計画書を作って、当然古河が入ったとしても容量は間に合うようには当然作るのは作るんですけど、分別とかね、そういったものに関しても今後またこれは検討していく形になります。フィルムとかですね、からボードとか発泡スチロールとかそういったものもちゃんと分類して出してるんですけども、それは回収されたときにはどういった処理をされているんでしょうか。そういったものは、まず、中間資源置き場というところがあるので、そちらで、集めて、それからですね、実は処理場がないものですから古河地区の場合は委託して、中間処理という形で中間処理させていただきまして、やはり同じように熱回収もしくは売電という形で対応させていただいているのが今の委託形態です。月は約中間ぐらいの20位があって、それが本当は8倍分別代の、あれが本当に別だと思うんです。